皆様おはようございます。本日はようこそ安川電機ブースにお越しいただきましてありがとうございます。また安川セミコニュースの時間がやってまいりました。ただいまからこちらのモニター画面を使いましてさまざまなご紹介を行ってまいりますので、どうぞお近くの方にお立ち寄りいただきたいと思います。さて今ちょうどこちらの方に速報が入ったようです。安川電機の AC サーボドライブは今年もグローバルシェアナンバーワンとなったようです。それでは最初のニュースから皆様にご紹介してまいりましょう。かねてから中国遼寧省瀋陽市に建設中だった安川電機瀋陽有限工事が竣工式を行いまして生産を開始いたしました。今回の新工場の建設ですが、既存の上海の生産拠点である上海安川電動機器有限工事と合わせまして、中国市場を幅広くカバーし、多様化するお客様のニーズにスピーディーにお応えするためとなっています。それでは本日の特集をご紹介いたします。安川電機の AC サーボドライブシグマ5シリーズは2007年の発売ですが、これ以来多くのお客様にお伝えいただいておりますが、特に半導体製造装置や検査装置に多く採用されています。それではこちらをご覧いただきましょう。今皆様にご覧いただいているのが半導体製造装置に実際にこのシグマ5をご導入いただきました導入事例の一部をご紹介させていただいているんですが、今日はこの中から3つの事例をピックアップしてご紹介していきたいと思います。